はい、どうも、A です。今回ですね、おすすめ SBC、作成 SBC 紹介していきたいと思います。では、早速やっていきます。アッケーですね。まあ、アッケーはまあ、作成しなくていいんじゃないかなと思います。まあ、インターセプトないっていうところと、まあ、全体的な能力がね、現段階にしては低いかなと思うんで、僕はスルーでいいんじゃないかなと思います。ボンマスターもスルーですね。フェイキルですね。フェイキルは作ってもいいのかなと思います。コスト安いですし、10万ぐらい作れるんで、まあトリッカー以外、まあトリッカークイックスター以外を持ってる。クイックスター瞬速か。はい。で、容赦なし持ってて、ティキタカとセッター、構成のプラ持ってるのもありがたいかなと思いますね。まあロブタスとかね、的確がもしあればよかったんですけど、まあまあ、持ってないですけど、まあ全体的に能力高いですし、まあフォークでも十分ペースシュート、体幹完走しますし、まあ5-5じゃないっていうのはちょっと気になるぐらいで5-4ですけど、まあ、作成はありかなと思います。で、ダイナミックデュオが今日来たやつかな。まあ、ここに関しても、まあ、別に作成はしてもいいのかなっていう気はしますね。10万ちょいでなんで、まあ、おこちゃが正直ありかなって感じはしてます。カヌーはいらないかなって感じですね。おこちゃは僕は作成していいんじゃないかなと思います。はい。これでリリがビッティーに戻り、この辺はね、ちょっと持ってるんで、別途紹介したいなと思います。はい。で、アイコンですね。リケルメ。まあ、これが80万するんですよね。5-5なんですけど。で、ベース90、シュート91。まあ、つけるなら、ハンターかシャドウかなって気はしますね。パス90だったり、ドリブル90だったりの体感87と。で、容赦なしなくて、的確、的高、高精度、テクニカル、プレスタめちゃくちゃ優秀ですね。まあ、ただ80万この時期、この能力、僕はちょっと作成しようとはならないかなって感じですね。リケルメ自体、なんかドリブルがもっさり感するのがすごい気になるんで、僕は作成しないです。で、カカですね。まあ、ここも5-5で、普通に強いかなとは思うんですけど、まあ、フォークかな、フォークつけるかなんかでいけるかなと思うんですけど、もちろん強いのは強いです。ドリブルをうまく使ったりとか、スキルムーブ、のこのうまく使える方とかはありかなと思うんですけど、個で独走するっていう感じではないので、僕的にはあんまりね、まあ、プレスタ自体は優秀かなと思うんですけど、まあ、あと迅速をうまく使えるとかだったらありかなと思うんですけど、まあ、高精度プラ持ってるのはありがたいですね。まあ、ただ70万って考えたらありかなっていうぐらい、まあ、結構好み分かれるかなと思うんで、ここに関してはレンタルを使って、使う、作る、作らないを、分ける、決めた方がいいんではないかなと思います。自分的にはそこまでおすすめではないかなって気はしてます。はい。で、アビリーですね。まあ、ここもそうですね。アビリーもね、なんか中盤の方が良かったかなって気はしますね。スウィングになったし、ウィングのこの特別感があんまないんですよね。5-4で他の選手比べた時に、なんかこの辺欲しかったし、サイドの割にこのトリッカーとかシールドとか、迅速持ってないとかですね。で、パワーシード、こうするのが良かったなとか、いろいろありますね。容赦なし、なんだとか。まあ、中盤の方が良かったかなって気はします。守備部分が欲しかったなって感じです。はい。で、他は一応自分が作った選手がほとんどなんで見ていきたいと思います。まあ、ちょっと大会スカットになってるんで、だいぶメンバー強くなってますけど、モドリッチですね。まあ、これ作成必須レベルですね。もう、超おすすめです。はい。CM、CDM で5-5で30万、40万ぐらいかな。で、まあ、ベーシック使ってますけど、シャドウでもいいのかなと思います。プレイスタイルこんな感じで、比較とロブタツ、ティキタカ、鋭いパス、インターセプトがすごく通って、この2つきましたね。で、あとテクニカルプラ。あと、容赦なしを持ってるんで、まあ、ほんと攻守にわたって貢献度がすごい。まあ、守備の部分の存在感がやっぱりすごいですね。やっぱりインターセプトで結構ボール取りに行ってくれてるし、予測プラで買い取ってくれるというところで、まあ中盤でこの働きをしてくれるのはすごいいいですね。まあただ容赦なしがないんで、交代は必須かなと思うんですけど、まあ強い。かなりおすすめ選手なので、ぜひ使ってみたらどうかなと思います。太いですね。まあ使ってないんですよね。ちょっと試合があんまりできてなくて、まあさ、作成しました。CM キャムができるということで、まあペースも十分あります。シュートもあって、パスドリブルも十分あると。まあ、僕の勝手なイメージですけど、太い自体が、今までのやつはもうドリブルがかっこいい、一番僕はしやすい選手だなと思ってました。まあ、ただ守備値が低かったりとかね、ちょっとサイドで使うには攻守意識とかの、
部分とかでちょっと難しさあったんですけど、今回中盤になって高い高いの守備値も十分あるんで、まあ、インターセプトはちょっと低いですけど、まあ、白のインターセプト持ってたりとか、あとまあ鋭いパス的テクニカル、あとシールドプラ、俊足プラ、容赦なしもあるんで、まあ、そういった面で言っても一度あの上げ CM で使ってみようかなと思うんで、まあ、ここはまあコスト10万ぐらい安いですし、作戦おすすめ選手かなと思います。はい、そうですね。あとはビッティーニャになります。まあ、ここも作成ありかなと思います。はい。5-5 で、あの、もともとビッティーニャ自体がね、すごい中盤でボール持ち感良かったんですが、で、だいぶ使いましたけど、自分も98試合使ってますけど、やっぱり攻守に当たっての存在感、攻撃も全然やれるし、上げ CM もできるし、上げない方でもできるし、とプレイスタイルでね、強パス持ってて、ロブタッチ、インターセプト、ファーストタッチと、まあ、本当に活躍する選手かなと思います。守備の方でも問題ないですし、攻撃面も全然やれる選手かなと。まあ、ここもモドリッチと一緒で容赦なしがないっていうのが弱点なぐらいかなと思います。はい。で、あとは多分ね、セルロートとかになるのかな。自分がね、そこまでセルロートが合わなかったっていうのがあるんですけど、セルロートかな。セルロートとチークかな。まあ、セルロートに関しては、うん、まあ今、まあ強いんですけどね。ちょっとチップシュートとかトリベラ残念だなっていう、他がついてほしかったなっていうのは正直ありますね。例えばここにシールドついちゃったりとか、ブローザーついたりとか、のがありがたかったかなとは思います。うん、なんか、特別感はそんなに感じなかったかなと思いますね、使ってて。あの、ベグとか、がやっぱちょっと強すぎたかなっていう感じはするんで、まあでもコスパ的にめちゃくちゃいいんで、作成はしていいと思います。普通に10枚以下で考えると超おすすめ選手にはなるんで、ただちょっとあまり期待は、でかい期待は、あの僕が前にね作った時の S の時ってやっぱり地上戦もだいぶ強かったんで、まあそこの特別感っていうのはやっぱりだいぶ減ってるかなと思います。はい。でチークですね、これもまあ4号で足つけるならシャドウかなとは思います。これもね、容赦なし。チーク強いんですけど、毎回。容赦なしがない。で、まあ、この辺持ってないの。まあ、シールド持ってないのありがたいですけどね。容赦なしなくて、俊足とドブタツ、インターセプト、ブルーザーはいいですけどね。まあ、まあでも作成はあり。10万ぐらいですね。作成ありだと思います。ぜひ作ってみてはどうかなと思います。ということで、以上になります。よければですね、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは、また。はい。ということで、皆さん動画視聴ありがとうございました。最後にですね、転売情報について紹介していきたいと思います。FC24 の転売情報ですね。今まで、まあ、ずっと、同じ動画の使い回しだったかなと思うんですけど、まあ、最新の情報になるかなと思います。まあ、自分としては今のところトレード収入としては4500万というふうになってます。まあ、実質コインで言うと多分3000万ぐらいかな、多分。だと思うんですけど、まあ、これに関しては、まあ、利益というか、手数料が入ってないとか、いろんな兼ね合いがあって、ちょっと差額が出てるんですけど、まあまあ、今作もそれぐらいのコインは増えたかなと思います。まあ自分自身今作に関してめっちゃ、まあ大会も結構ほとんどっていうか全部参加してきてるんで、まあ1回の FCS 以外は全部参加したんじゃないかなと思うんですけど、まあその時の大会のスカット組んだりとかでも結構損害としては大きかったので、まあそれ踏まえた上での、まあこの金額だったらまあ今作もできたかなとは思ってます。で、まあ自分としては、まあトレード収入とかは全然オープンにしてるので、まあ皆さんにも結構、まあ X とかで載したりとかもしてますけど、まあ前作で言うと、まあ5000何百万、前々作で言うと6000万っていう感じでした。で、まあ今作もまあ、まあ戦士がね、やっぱ高いので、まあそういった面で言っても、まあ、コインは結構必要かなと思います。まあ、大作も同じ感じで、ね、情報は出していこうかなと思うので、まあ、その加入についてはですね、よければ、概要欄の方に、詳細全部書いてますので、まあ、Twitch だったりとか、YouTube についての、方も載してますので、よければそれを見ていただけたらと思います。で、まあ、どんな感じで出してるのってとこなんですけど、まあ、これはまあ転売成功案件になります。自分もまあ直近で言ったシャビとか、7万9000買ったやつをまあ10万とか11万で売りましたよとか、まあ3万で買ったディフェンスもまあ3万8000とか4万とかで売ったよっていうやつになりますね。でまあ、ちょっとまあ最近で言ったらね、情報が少なくはなってきてるんですけど、まあこんな感じで誰々がおすすめだよっていう、まあ何歩ぐらいで狙って何歩で売った方がいいよっていうのをまあこんな感じで載してるっていう感じですね。まああとはもうExcelとかでも、
こういう感じで Excel とかでまとめたりしてて、まあ、こういった情報を出してるという感じになります。ちょっとまあ終盤になるにつれてね、まあ、情報量としては、まあ、やっぱり移籍市場としてもちょっと動きにくかったりもするので、まあ、そういった面で言っても、ちょっとやりにくい状態ではあるんですけど、まあ、それでも一応、増やしていってるっていう感じにはなります。まあ、今作はやっぱり男女になったりとかで、まあ、各レートの仕込みであっても結構こう上がりにくかったりもしたんで、ちょっと難しさっていうのは出たんですけど、まあ、そこもちょっと工夫しながらですね、対応はできたかなとは思ってるんで、まあ、大作も、まあ、多分またパターン変わってくるかなとは思うんですけど、まあ、ちょっと今作とか前作、前々作の知識を使ってですね、皆さんにいい転売情報を出していけたらなと思っています。FC24 の転売情報ですね。で、まあ、プレイに関しても、一応対応とかしてて、まあ、自分としては、まあ、ランク1だったりとか、まあ、FCS で言ったら、まあ、ちょっとオフラインはいけてないですけど、オンラインでベスト16ですね。グループリーグ突破の決勝トーナメント、ベスト16は3回残ったりとか、っていうのが、まあ、一応自分の中での実績ですね。まあ、アジア大会も出たりとかもありましたけど、まあ、そういった実績とかもあるので、まあ、そういった、カスタム戦術とかの共有であったりとか、おすすめ選手とか、エボリューションとかも含めてですね。まあ、こんな、こういった感じでね、やってるんですよね。一応まあ、こんな感じで。はい。まあ、このコーチング動画に関しては、また前にも一回出したと思うんですけど、まあ、コーチング しますよっていう感じのやつですね。まあ、こういった感じで募集かけて、またやっていこうかなと思ってるんですけど、まあ、おすすめ選手であったりとか、誰々強いよとかいうのをこういうのに出してるので、まあ、興味ある方は、ぜひ、まあ、概要欄見ていただいて、入っていただけたらと思います。ということで、まあ、最後にですね、まあ、このチャンネルですね、よければチャンネル登録していただいて、まあ、動画の方に関してはもう本当にレビューとか、カスタム戦術とか、まあ、プレイのところとかですね、メインに出してるんで、まあ、別の情報ですね。まあ、やっぱり、まあ、これを特定にしてる関係上、まあ、こういった、FC20 の転売情報とかは、YouTube のコメントとかでは、回答しづらいんですけど、まあ、ライブ配信とかでは、一応ね、もう限られた時にしかやってないので、回答してるっていう感じにはなってるんで、よければ、そういったところも見ていただけたらなと思います。で、まあ、チャンネル登録も、5000人目指してるってこともあるので、よければしていただけると嬉しいです。まあ、こういった感じで動画の方もまだ引き続き出していくので、皆さんよろしくお願いします。まあ、ディスコに関しては、何度も言うように概要欄の方を見てください。それでは、また。